郎さん桃太郎さんお腰につけたきびだんご一つ私にくださいなやりましょうやりましょうこれから鬼の征伐についていくならやりましょう昔昔浦島は立ち上げた亀に連れられて竜宮中へ来てみれば絵にも描けない美しさ乙姫様のごちそうに平ら目の前踊りただめすがしく面白く主義の立ちも夢のうち